です。わかりますか？わかります。ちょっとずれる。はい、ということでね、館内の地下道に引き続き横浜スタジオの方にねやってきたんですけど、地下道の方でねお話ししてくれた路上生活者の男性が言ってたセリフ忘れらんないね。球場の方もああいう方がもうダメなんだよ。頭の中3つぐらいアルツハイマーだとかなんかそんなのが重なっちゃってそういうことになってるんだよ。嘘。その辺も全部体が悪くなってる。嘘。つい最近まですごい元気だったよ。ちょっとね、さっきから本当そわそわしちゃって大丈夫かなって気持ちが高まっちゃってね。あの方はアルミシートを僕らがあげたらさ、快くもらってくれた方じゃん。無事だといいけどね。大変な状況になってるから見に行ってほしいっていう風に頼まれたんでね、ちょっとお弁当を順番に配りながらですけど急ぎ目でね見に行ってみようか。ねえ、粉状垂れ流しとか言葉が話せるか話せないかとかにもよるけど、脳梗塞とか脳腫瘍とかね、脳になんか疾患がねあるはずだから、僕たちだけじゃどうにもできないけど、僕たちが気づいて対処できればだいぶ違うもんね。ひとまず取りに行こうか。行ってみよう。お弁当持ってきました。大丈夫大丈夫、動かなくて。どうもー、お弁当行ってきますね。あれから小説の腕前はどうですか？だいぶ積んでます？あ、いいですね。また出来上がったら見せて。生活保護は受けられないんです。いや、気象地に苦手です。もしあれだったら僕たちついてってあげましょうか。そしたら結構スムーズにいけるよね。もしそういった気持ちがあるならば、協力はもうね何でもさせてもらいますんで。じゃあ、考え。この先考えてもね、ずっと路上で生活するよりも路上生活を出して生活保護を受けさせていただいて、で少しでも働けるんであれば働いたりして部屋を借りて生活するっていうことができたらいいよね。何でもやってください。また来ます。頑張って。今お弁当持ってきたんでよかったら食べてください。今日寒いですね。衣類とかって持ってるんですか？衣類はありますね。これから寒くなるんで服欲しいなとかあればいつでも頼んでください。はい、お願いします。ちなみに路上生活どれぐらいされてるんですか？5年ぐらいです。あ、5年。この生活辛くないですか？もう慣れましたかちなみに何がきっかけで路上生活されることになったんですか？ら。いろいろとありますけど、なんとも言えないんですけどね。話したくないこととかもあるからね。まあ僕たちお弁当ねでも持ってきますんでね、ありがとうございます。頑張ってくださいね。これからね寒くなってきたら北海道とかそういったものもお届けしますので、どうも失礼します。お弁当置いてきます。体調とか平気ですか？何聞いてるんですか？ラジオ見ちゃったんだけど。ラジオが楽しみなんですか？好きなラジオ番組とかありますか？ NHK。いいですね。また来ます。はい。お弁当時間こんばんは。今日もお弁当持ってきましたから。ありがとうございます。いやー今日は寒いですね。もう毎日やってるから分かりません。お、今日何ですかこれ？つまみで。鶏肉？はい。自分で作ったんですか？そうです。すごいね。すごい。火とかってそれはもちろんほらここは行きませんから。寿町。寿町で調理してそれを持ってきて食べる。はい。出入り禁止になっちゃうといるとこなくなっちゃいますから。ああ、そうですよね。お兄さんはちなみに路上生活どれぐらいやられてるんですか？ああ、結構長いですね。何年ですか？そうですね。日雇いが長いですから。じゃあ日雇いで働いたり。お金があるときはドライ入ったり。ろくでもない生活ですけども。いやいやいや。それが繰り返しです。こういう生活でも大変じゃないですか？でも行かれてた先ですからしょうがないです。なんかお仕事したいなとかあるんですか？食べることぐらいはうん何とか。日雇いでね。今はもう63ですからもっと正社員になろうと思ってもなれないです。あと体悪くして生活保護になるしかないじゃないですか。ご病気とかなんかあるんですか？高血圧症と痛痛風。風これのせいそうでしょ。今足引きずってますけど痛いって言うもんね。個人みんな違うんじゃないでしょうかね。今もう慢性的になっちゃってるからちょっと無理するともう関節が下手すると腕まで来るからもう大体63ですから元気でも無理ですわ、はい、も
もしなんかできる仕事とかそういうのだったらやりますけど、普通仕事赤い時みたいなのはできませんもん。ご家族のあ、すいません。だから気楽でこんなになっちゃいました。女性やっぱり自分で何とかしないと誰も頼れないですよ。なんか特別欲しいものとか必要なものとかありますか？体が痛いのが一番きついです。なんかそれと薬とかで治るんですか？高血圧の薬もあるし、ええ痛風の薬もありますし、ただ今ほら病院かかれないです。生活保護になればほら医療保護で、そうそうそう。はい。でもまだその死んじゃうかもしれないけど、いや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 。もし小さなテントとかあったらその方が楽ですかね。そうですね。雨梅雨風とか。風からも守られますもんね。小さな一人用のテントとかがあったらいいかもしれないですね。あったらいいね。ねただこうやって飲めるんだからまだ幸せです。お兄さんの中ではこれがね幸せでもありますからね。ギャンブルもいろんなことを何もしませんし、もうこれだけですから。唯一の楽しみですもんね。それじゃいけないんだろうけども、こうなっちゃしょうがないです。本当に体調悪かったりとかしたらいつでも頼ってくださいね。いろいろサポートさせてもらうんで。ありがとうございます。ありがとうございました。いつも一度。また美味しい料理持ってきますからね。お弁当ゆっくり召し上がってください。こんばんは。どうも。お弁当持ってきました。大丈夫大丈夫動かなくて。どうされました？おじちゃん顔色悪いね。うん。苦しい？意識朦朧としてるね。相方さんは？あ、いたいた。いたいたいた。よかったよかった。大丈夫？具合どうされました？1週間ぐらい。どういうふうに体調悪そうですか？なんかしてあげたいけどな。お食事とか取れてます？ダメ？だって痩せてるもん。お兄さんも心配でしょ。じゃあ話は通じるんですか？もう起きないから。あ、本当に？なんかしてあげたいな。俺もうこの去年からねずっと支援させてもらって、このお兄さんも。あ、お手洗いが？じゃあなんか脳に障害があるのかもしれない。脳腫瘍かもしれないな。脳梗塞だったら多分もう意識ないから。もう3日間ぐらいで急にですよね。もしあれだったら救急車呼んであげましょうか。僕たちがねできることっていうかね。この状態じゃどうしようもないでしょ。もし怖いですよね。翌朝もし亡くなってたら隣で。可能性はあるよ。ほら一人で心細いじゃないですか、お兄さんも。僕たちがこうやって赤の他人とはいえやっぱり同じ人間ですから、一人で不安で何もできない気持ちも分かりますから、僕たちが救急車を呼んで救急隊員の方たちにお話ししても全然構いませんから。呼びましょうか。わかりました。呼んであげよう。でも会話ができないってなると体調が悪いとかっていうレベルじゃないもんね。様子がちょっと普通の方よりもね悪そうだからね。何年ぐらい一緒にいるんですか？10年ちょっと。ボコボコにしちゃう？喧嘩っ早いね。あ
生活保護今まで受けれなかったんだ。もう本当このままじゃね、明日の朝も迎えられない可能性もあるよ。あ、ズボンを漏らしちゃうから。あ、びしょびしょ。今までも僕と普通の方いっぱい見てきたんだけど、このパターンとすごい似てるね。同じだね。すぐね対応してあげよう。あ、救急なんですけども、はい、救急車を向けてる場所の住所を教えてもらえますか。その辺りに今具合悪い方がいらっしゃる。そうです。どなたが具合悪いんですか。ここで路上生活されてる方なんですけども、おいくつぐらいの70歳ぐらいの男性です。その方がどうされたんでしょうか。3日前ぐらいから起き上がらなかったみたいで、意思の疎通もできないし、トイレも垂れ流しちゃうっていう状態で、息してるような感じでぼんやりしてる感じなんですか。たまにおーって声を上げたりとか吐きそうになってわかりました。息苦しさとか咳してたりとかはないですか。意識がねもう朦朧としてて、なんかそれどころじゃない。わかりました。じゃあ今救急隊向けますので、止まって救急隊員歩いてきたらこっちだって案内してください。あ、わかりました。すみません、はい今ね救急車来ますからね、大丈夫ですから。頑張りましょうね。今までこんな状態初めてですか。あ、初めて。先週僕たちがお弁当を配りに来た時はどうだったんですかね。土曜日ちょっといなくていなくなっちゃった。失踪したんだ。いつもそうだね。あっちのほら地下に行ってその時は歩いてえそれからだんだんと歩くのにおぼつかなくなっちゃってお弁当じゃあね元気にならないからね、お医者さんに見てもらうしかないね。そうだね。うん明日の朝にどうなってるかすらこの状態じゃわからないよ。そんな感じするよ。地下道の男性が言ってた話は本当だったんだね。本当だね。でもおかげで早めに対処できてるから。あ、救急車来た。今向こうの方に噴水の方に、あ、そうです。こんにちは、救急隊です。わかりますか。わかります。お名前を教えてください。最初からこんな感じです。僕たちが来た時もこんな感じで、この方が一緒に生活されてたんですけど、3日前ぐらいからずっとこんな感じらしくて、はい、わかりますか。先週の月曜日ぐらいに毎週配れてた月曜日までは食事は取られてる。時間で病院に行って困るのが場所の問題と帰ってくる足の問題で、そこってどうですか。もし帰ってくる足だけでしたら連絡いただければ車で迎えに行あ、行けるんですか。お名前を教えてください。さん、みんな心配してくれて救急車呼んでるんです。病院に行ってみてもらってどうですかね。まあ、お金はなんとかなるから、で帰りはねこちらの方が迎えに来てくれるっていうから、ちょっと病院行きましょう。いい？それで触りますよ。ではね、お腹の上で組んでいてください。はい、終わりですよ。どこが痛いですか。あ、首ね。首もともと痛いんですか。ちょっとベルトさせてください。大丈夫？頑張ってね。首が痛いんですか。首、病院で見てもらったことありますか。ない。まだその詳細に観察してない人もいないんですけど、考えられるのはやっぱりご飯食べてなくて定着してない。ありがとうございます。080。はい。それでね、助かってくれるといいね。おじちゃんもさ、舌がんの時にさ、頭が痛いとか、首
首が痛いって言ってたじゃん。もしねこの腫瘍が原因でさ痛みとか意識がないとかお話ができない食事ができない分尿垂れ流しの状態っていうことを考えると結構末期かもしれないね。そうだね。これでまたねお二人が再会できる時っていうのが一番ね幸せな瞬間だと思うから、もしね退院された場合は迎えに行くことになってるんで、連絡が来ることを祈るしかないね。かわいそうだけどね。でもねこのまま放置しておくわけにもいかなかったもんね。地下道乗った男性にも感謝だしね。本当だよね。こういった命の情報で一人の命を救うことができるかもしれないからね。でもふと思ったけど、もしさ舌がんのおじちゃんを病気を見つけられずにそのまま路上生活してたらこういう感じの最後だったのかもね。かもしれないよ。でもね早く気づいてあげることによって処置ができるし、少しでも楽な状態っていうのもね提供したいしね。ひとまずはまだもう一人のお兄さんが心配だからね、声かけに行ってあげよう。そうだね。ああ、お兄さん大変でしたね。結局救急車に乗ってから病院を探すんですよ。だからね今病院探してる段階なんで、でも支援者として連絡先渡しておいたんで、退院される場合病院まで迎えに行きますね。一つ来た。が測ってるんですけども、え本人病院に行かないっておっしゃってるんです。嘘でしょ。で、ご本人が行かないという意思がある以上、私たちは無理にお連れできないのと、病院にいても病院側が非常に困ってしまうんです。もしね、どうしても搬送してほしいというのであれば、一緒に救急車で病院に行ってほしいんです。でも心配だもんね。こういう気がしてるんです。じゃあ僕一緒に行きますよ。よろしいですかね。はい、大丈夫ですよ。じゃあちょっと救急車の方に来てもらいたいんですけど。ひとまず僕行ってくるんで探してますね。行ってきます。絶対搬送した方がいいもんね。一度は絶対に後悔するから、もし何かあったらね。病院着いてお医者さんが見なくてもいいとか見ても仕方ないってなればお医者様の判断だから。病院どこか決まったら連絡するよ。そしたらすぐ病院行くから。じゃあどうもよろしくお願いします。お世話になります。はい、ということでね、今僕もねちょっと降りてきたんですけど、もともとは男性と一緒に僕もね病院に行く予定だったんですけど、救急隊の方が病院をまず探してくれて、病院の先生に容体をお伝えしたところ、これは入院確実でしょうと、意識障害もすごいですしあんまり良くない状況なんで、なので今日は僕がついてこなくても入院すると思うんで、退院される時に連絡しますということでお話いただいたので外に出てきました。車の中でずっとお父さんお父さんって、ここどこお父さんみたいな言ってて、ひとまずね救急車の人に運んでもらったから、お父さんとねまた再会できることを願うしかないね。そうだね。やっぱりね本当に愛って性別を超えるよね。性別はもし男性だとしても女性の心を持っていて愛を持って長年連れ添ったお二人だからね、初めてなんじゃないの。ずっと会えなくなるかもしれないっていうことになるのは自分でも分かるんだろうね。病院行ったらもう帰ってこれないって感知して退院してきてくれるのが一番いいけどね。やっぱどんなに辛い状況でも愛っていうのは関係ないんだね。そうだよ。愛をまた育んでもらうためにも今は無事を願おう。そうだね。こんにちは。今焼いて渡してもらってるんですよ。はい、いただきます。はい、頑張ってください。どうも、いやもうそんなので頑張ってください。
症状説明したら、これはもう入院確定だからついてこなくても大丈夫ですよって言われて戻ってきたんだけど、どこ行ったの？病院。戻ってくる時はお兄さんのところまで連れて帰ってくるんだよ。だから9時もなんない仕事してるんだもんね。僕たちいろいろ事情分かってますんで、もう長年やっぱこうやって支援させていただいてるんで安心してください。今日は寂しい夜になっちゃうけどね。たまに消えるからいいんだけどさたまにはいいけどずっと消えたりね。ひとまず僕たち毎週お食事配りに来るんで、その時にでも経過よかったらご安心ください。俺をさん、教えてくれた。ありがとうございます。またさんに会いに来ますんで。よかった。でもね、これで少しはね状況がつかめるから。どっかでね倒れちゃってたら情報も何もなく死んじゃってたかもしれないし。そうでも本当困ってる時はお互い様で手を差し伸べてね助け合わなきゃいけないからね。相手も言ってくれたってあ、そう大変そうだよって教えてくれて。皆さん8時もあ、そうなんだ。仲良しなんですね。いや前近くにいたからちょっと今日見に行ってみますね。お友達なんですか？友達じゃない関係じゃない友達なんか作らないよありがとうございます。教えていただいて。また京都の男性にも報告できるね。そうだね。着ることは必要だし用意できるんですか？まあ優しいですねやっぱね。せっかくだからお兄さんにやらせてもらった方がいいね。もし何かあればねすぐ連絡して。連絡する。じゃあまた来ます。どうもよろしくお願いします。おやすみなさい。はい。どうも。